まあ、順序逆になるかもしれないけどさ、結局、まあ、後でね、後半のとこで話してもらう内容に、まあ、流れになってるけど、このやっぱり神社に悪鬼魔神が入っているからなんだっていう、もうすべてそれがベースじゃんか。僕らはまあ、それが共通認識としてこうやって今話してるわけなんだけど、そこを伝えたいっていうさ、もう本当に純粋な気持ちでうちらはやってるわけですよ。何も、そのね、不幸をあげつらってさ、どうのこうのしようってわけじゃないわけだからさ。本当にね、気がついてほしいわけですよ。こういうね、まあ、理論上、仏教の目から見たら、お釈迦様の目から見たら、神社に、あるいは神輿に、悪鬼魔神が入ってるんだよっていうのをね、それをもってさ、話していく分には、我々は決して、なんだろう、恥ずべきことやってないと思いますよ。また、そのことによって、この人たちも浮かばれるんだよね。そのことを隠蔽する方が、むしろその苦を長引かせるっていう原理があるわけですよ。善導の死に方かな？何かの、念仏の開祖だよね。の、その死を、弟子たちが真っ黒けいで、岩のようになって死んだっていうのを弟子たちが隠すことによって、死の苦しみを、むしろ伸ばしてしまうんだよっていう御所がちゃんとあるんだよね。だからその逆を考えれば、決してそんなね、嘲笑う気持ちなんか本当に1ミクロンもないわけで、とにかくこの方たちにもちろんエコーさせてもらうけども、これを、この気がついてほしいと。今、そうやって、神輿担ぎだの、まあ、神社参詣だの、パワースポットだのって動いてる方々にね、っていうその思いで語ればね、何もね、個人に対したって僕らは本当の尊いことをしてるっていうふうな誇りを持って、いただきたいと思うわけです。どうぞ。